ほんとスターはいつも元気がいいよな。君が幸せなら僕も幸せ。13秒経ったね。レイブンのご機嫌タイム新記録だよ。新記録が出た。教えてくれよスター、なんでそんな明るい性格なんだ。それはきっとタマラン星で育ったおかげだと思いますわ。君の故郷タマランは宇宙で一番素晴らしい星だろうね。はいはい並んで、君は次の次だね。ちょい待ち、次は君の番。タマラン星に連れてってよ。お気に召さないかもしれません。気に入る、あなたの故郷でしょ。タマラン星のしきたりに馴染めないかも。私も地球のしきたりに戸惑っていますわ。愛しい人に死を捧げよう。あれは湖にきらめく朝日か。いや、君の瞳だ。大切な故郷を皆さんに紹介できたら嬉しく思いますわ。じゃあ善は急げだ。タマラン星に行こう。してよ。スターをキュートな性格に育てたものを見て回りたいな。私は王家の娘ですから、あの城で育ったの。銀河系の平和を保つために他の星から王様や将軍をお招きしています。こちらはブラッド国のスラックシーズ将軍よ。ブラッド国と平和条約を結ぶ交渉をしています。よろしくだ将軍。今のはどういうことだ。実はタマランでは握手すると宣戦布告の合図とみなされるのです。怒った将軍はこの星を破壊して銀河の墓場にしてやると言っていました。すまねえ。気にしなくていいです。でもちょっと失礼しますね。防衛軍を招集してきますわ。はぁ、進め。なんで握手したんだよ。俺は気さくな性格だからさ。想像してたのとは違うわ。スターの故郷を好きになれないかも。どう見ても可愛い星じゃねえな。だよね。でもスターが敵をやっつけるのは面白いよ。ほら、またやっつけた。なんでいちいち燃えるんだよ。どこへ来る。もううんざりだわ。ひどくなる前に帰ろう。それはダメだ。ピンチのスターを支えてあげたい。見て、戦いの叫びが止まったよ。サイボーグの握手戦争が終わったか。握手は挨拶、誰とでも握手するだろ。いい知らせよ。戦争は終わりましたわ。タマラン星の4分の3が破壊されただけです。それはよかった。僕も嬉しいよスターファイヤー。タマラン星のしきたりに従って休戦協定を結んで将軍と結婚しますわ。うん、やめろ。なんかしたんだ。答えろサイボーグ、なんでだ。しょうがねえだろ、悪気はなかった。俺は気さくな性格なんだ。僕と結婚してほしかった。こんな星、こんな星大嫌いだ。優しくて可愛いスターの故郷がこんなところだなんて。キモいな。見てよ、あの口全部にキスするのか。お前は一度もキスできなかったのにな。辛いぜ。うん。